ああ映らない、暗くて。家族大丈夫かもうちょっと近く来てくんないと映んない。ほらほらこっちまで来なさいって。ほら映んないんだよ、暗くて。あーちょっとずつ見えてきて見えてきた。あーもうケツが見えちゃってるもん。あ、来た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 。あー美味しそうですね。最高じゃないですか。どうですかこれ。値段なんと19,800円。高いマスコメンテーターも